はい、毎度おなじみ天の声です。今回は東京都新宿区にあるアンドイタリアーノさんでメガ盛り炙りチーズオムパスタ15人前の大食いチャレンジに挑戦した時のやつ、こちらね、もう制限時間本来ね45分なんですけど、最近ねちょっと意識高い系目指してるんで、今回ね30分で挑戦したいと思います。パスタチャレンジね、基本的にバケモンなんで、過去のパスタチャレンジ体感ね成功率3割ぐらいだと思うんですけど、そろそろねパスタ軍に反撃ののろし上げていきたいと思います。それでは本編どうぞ。じゃあお願いします。よーいどん。お願いします。さあ始まりました、メガ盛りチーズオムパスタ15人前チャレンジ。制限時間はね通常45分なんですけど、意識高い系なんで、今回はね30分でいきたいと思います。今までの、パスタチャレンジの時はね、僕ずっとお箸使ってたんですけど、前回のねあのパスタ動画の時に、フォーク使った方が早くねっていうご意見いただいたんで、本チャレンジではフォークで挑みます。いやね、正直今までは、パスタ食べるときにフォーク使うのって、機能性よりもビジュアル重視、いわゆるね、おしゃぶだと思ってたんですよ。動画は意識するならフォークで優雅に食べるべきだけど、速度とかね、食べやすさに比重を置くならお箸一択やろと思ってたんですけど、最近ね、パスタの量がやばすぎてね、お箸でね、麺が持ち上げられなくなってきたんですよね。多分ね、1人前とか、2人前レベルならね、お箸の方が早いのは変わらないんですけど、10人前以上の大量のパスタの塊相手にするときは、もうね、パスタとパスタがね、ギャッチガチに塊やってるんで、お箸じゃね、一生麺引っ張ってこれないんですよね。もうお箸のような単純な挟む力じゃ、最近のね、インフレ環境についていけないんで、満を持してね、フォークパイセンデビューすることにしました。もうこれからね、フォークの時代ですよ。フォークもフォークでね、巻き取る時間とかで、多少ロスあるんですけど、いろんな人の動画でね、勉強しているうちに、咀嚼している間にね、フォークで巻き取れば、そこまでね、ロスが気にならないという、衝撃の事実に気づいてしまったんですよね。なぜ今まで気づかなかったのか。で、万が一、そのね、わずかなロスすら惜しいような、やばいね、パスタチャレンジが来た場合は、こっちもね、最終兵器、フォークに電動モーターを仕込んで、全自動で負けるようにした、ヒカキンさんが激推しのね、魔改造フォーク、家に控えてるんで、ご安心ください。さあ、そしてね、パスタのお味の方なんですけど、想像以上のうまさに震えてますね。ご覧いただいたらわかるように、これね、パスタの麺の上に、トロトロノームとね、炙られたトロトロチーズのダブルトロトロがかかってるんですよね。もうこの時点でね、勝ち確ですよね。そしてね、このダブルチーズオムとミートスパの相性がね、また抜群なんですよ。もうこのね、パスタかなりの細麺で、多分ね、普通が 1.6 ミリのところを、このパスタ 1.2 ミリぐらいの細さだと思うんですけど、このね、細麺がね、ガッつりと、もちもちチーズオムとね、絡むんですよね。カロリーのね、鎧をまといし、ミートスパは無敵ですよ。もう具材もね、ピーマン、ベーコン、キノコ類とたっぷり入ってて、火の打ちどころがないパスタでしたね。ウィース。しっかり唐揚げちゃん埋まってましたね。さすがにね、この業界の荒波に揉まれすぎたせいで、埋蔵唐揚げ自体にはね、もう慣れて驚かなくはなってきたんですけど、こういうね、おしゃれな店でもね、ちゃんとデカ盛り界に浸透している様式美に習って、揚げ物を埋めてきてはんのには笑いましたね。豪に入れば豪に従いみたいな。この唐揚げ茶層、大食いチャレンジとしてはね、苦戦要素ではあるんですけど、シンプルにね、もうこのチーズオム絡めたね、唐揚げがね、うますぎましたね。ちなみにこの唐揚げ、この後ね、10個ぐらい続々と出てきます。いやー、にしてもね、当然っちゃ当然ではあるんですけど、お店でね、食べるパスタと家で作ったパスタは全然ね、クオリティ違いますね。ちょうどね、この撮影の前日のように食べたのが、僕の家ではおなじみの鍋パスタだったんですけど、
ほんまに同じ料理かなって思いました。分からせられましたね。あ、ちなみにね、この前このね鍋パスタツイッターにあげたんですけど、まあ、茹でた直後でね、あのソースかける前の状態の写真であげたんですよ。まあ、そしたらなんかね、やっぱしのけんさん白飯とか寿司と同じでパスタも何もかけずに食べるんですねっていうね、まあ、コメントがね、もう結構あってビビりましたね。いやね、さすがの僕でもね、あのパスタにソースはかけますよ。パスタにソースなしはね、もさすぎでしょ。もう素材の味を感じるってレベルじゃないですよ。まあ、ちなみにね、このチャレンジ全部でね、4段階サイズが用意されてるんですよね。まあ、軽いものから順に5人前、10人前、まあ、15人前、そしてね、一番でかいのになるとね、まあ、30人前ですね。まあ、制限時間は、まあ、5人前が15分、10人前が30分、15人前が45分で、30人前が60分です。まあ、一番ね、量が少ないね、5人前とかならね、今回、プヌシが挑戦している量の3分の1なんで、まあ、ちょっとね、食べ盛りの方とかだと、まあ、十分にね、勝負できる設定だと思います。まあ、実際ね、挑戦者も多いらしいですね。まあ、制限時間である、まあ、15分以内に完食で、まあ、食事代金2000円が無料、プラス、まあ、お食事券1000円分がもらえるんで、まあ、食べるの自信に気の方はね、ぜひ挑戦検討してみてください。まあ、逆にね、この30人前はね、まあ、単純に今日食べてる量のね、さらに2倍になるんで、もう控えめに言ってね、おかしいと思います。てか、15人前で制限時間40分、45分なのに、まあ、30人前60分で15分しか増えてないのはバグでしょう。これはね、ちょっと見なかったことにしましょう。まあ、ちなみになんですけど、このチーズオムパスタ、まあ、実はね、通常メニューではね、存在しなくて、まあ、チャレンジメニュー専用のね、パスタなんですよね。もちろんね、通常メニューは通常メニューで、まあ、非常にね、たくさんの種類のね、パスタが用意されてるんですけど、まあ、このね、オムが乗ってたり、チーズが乗ってたり、まあ、中にね、唐揚げが仕込まれたりする愉快なパスタは存在しないと。じゃあこのパスタ食べるには大食いチャレンジ挑むのが必須になるんかって話なんですけど、まあ、そういうね、このチャレンジメニューで提供されてるパスタだけを食べたいっていう方向けに、まあ、チャレンジメニュー開催期間限定で、まあ、チュートリアルサイズっていうね、まあ、通常のパスタと同じサイズのものがしっかりと用意されております。まあ、こちらね、まあ、値段もね990円と他パスタの値段がだいたいね1300円から1500円なんで、まあ、通常のパスタとね同じどころか、まあ、それよりもねお手頃な価格で食べることができます。まあ、しかもね挑戦するともれなく記念品がついてきます。まあ、価格もそうですけどね、まあ、途中申し上げたようにね、もうこのパスタがねほんとめちゃくちゃうまいんで、まあ、個人的にねぜひおすすめしたいですね。やっぱね炙りチーズオムはね最強すぎますわ。でこういう通常のサイズで食べたい方とは逆に、まあ、食べるなら、まあ、せっかくやし、やっぱねでかいサイズで食べたいけどちょっとね食べ残しとかを考えると挑戦できないって方にはね、チャレンジメニューをシェアするというルートもあります。まあ、こちらね、代金無料とかお食事券の報酬っていうのは出ないんですけど、まあ、5人前2000円、10人前4000円、15人前6000円、30人前だと1万円とね、まあ、通常で食べるよりもね、これ割安でね、食べることができるんで、まあ、よければね、ぜひね、このシェアの方も検討してみてください。まあ、中とリアルサイズにしてもね、まあ、シェアで食べるにしても、まあ、チャレンジメニューがやってる期間内にしか食べられない共通してるんでね、まあ、興味のある方はねぜひお早めに行かれることをお勧めします。そういやね、このお店イタリアーノさん新宿にあるんですけど、新宿駅周辺もねまた梅田駅にね匹敵するぐらいの複雑さしましたね。まあ、地下鉄ジャイアール、まあ、そして私鉄とね、もう東京を走るありとあらゆるいろいろな路線がねもう一挙に集結するんで、もうとにかくでかいんですよね。もうこちらね Google マップで確認できるね新宿を走る路線一覧なんですけど、もうねこの世の終わりみたいな感じになってますよね。もうあまりに路線が多すぎて、ね、色の数の方が足りなくなってきてる感あります。もう赤色とか緑とかね被りすぎでしょう。まあ、当然ね、まあ、この路線の数だけは新宿駅が存在するんで、もうねこの時点でやばいですよね。
まあ、一応ね JR 同士の乗り換えはねまだイージーなんですけど、まあ、そもそもねあんま知らない人だとどの路線がねもう JR なのかもわからないです、まあ、さらにねあの新宿駅の周辺にもねもう西新宿、南新宿、新宿三丁目などがあってもうさらなる混沌を極めます。もう梅田にもね西梅田とか東梅田があるんですけど、まあ、このねあの西新宿とか南新宿とはね似てるようでね立ち位置が全然違ったんですよね。まあ、梅田の場合はあの西梅田とか東梅田って、まあ、梅田なんですよ、まあ、ちょっとね何言ってるかわからないと思うんですけど、まあ、地下鉄とか、まあ、阪神電車の梅田駅ポジションが、まあ、西梅田駅とかね東梅田駅ってなってるんで、まあ、それらの駅っていうのは梅田駅の構内にもありますし、まあ、徒歩5分もあれば、ね、乗り換えできるんですよ。ただ、まあ、このね西新宿とか南新宿は、まあ、新宿駅とは別の駅、まあ、そのね路線内で、まあ、新宿駅は新宿駅でちゃんと用意されてて、まあ、それとは別にねあの新宿とは離れた位置にあるのがこのね西新宿と南新宿なんですよね。まあ、確認を怠った僕が悪いんですけど、新宿駅から西新宿駅普通にね徒歩で行けると思って歩いてたら、そのままね気づいたら一駅分歩かされてたなんてこともありました。半分ぐらいね歩いた時にねようやく何かがおかしいことに気づきましたね。それとこれはね梅田にも言えるんですけど、西や東南でね全部路線が違うのもややこしいです。もうね何かしらねちょっと統一してほしいですね。もう初見で来た人ねもう生きて返す気ないですやん。 あとねもうやったら北にある新宿西口、もう構内西に歩いてても一生つかないんで、まあ、Google マップで確認してたらねもう地図上で想像以上に上の方にあってビビりました。まあ、感覚的にねこの位置あたりだともう新宿北口の方がしっくりきます。まあ、しかもね西武新宿駅、新宿西口、西新宿駅ってもう西属性のねもう新宿駅が3つあるんですよね。もうこれねもう似たような感じの駅が3つあるとねもう慣れてない人だったらもう全部同じに見えるんですよ。まあ、そういった観点からもねちょっと新宿西口じゃなくて、ね、新宿北口にしてほしいですね。さあ言うてる間にね麺の大部分がなくなって、隠れてた唐揚げ茶層たちがね姿を現し始めましたね。残り時間はねまだ13分弱あって、思ったよりも余裕があるんで、この唐揚げちゃんたちをじっくりとしかし確実に捕食していきたいと思います。いやね今回ね僕のパスタチャレンジとしては、まあ、史上初のフォーク使ってみたんですけど、まあ、結論ねフォークの方が絶対楽で早いですね。ね、くるくる巻く時間のねロスばっかに目がいってたんですけど、まあ、一気にね引き込める量がね想像以上に多かったのと、まあ、食べる時もね麺が一挙に固まってくれてるんで、もう一口でねむしゃりっていけるんですよね。これはねもうマジでフォーク舐めてましたね。まあ、正直もうパスタどころか、まあ、汁なし麺のねデカ盛りとかでもねワンチャンフォーク使った方が早い説あるかもしれん。汁なし麺もね、まあ、パスタと同じで、まあ、でかくなるとね、まあ、箸で麺持てなくなるんで、結構ねパスタとね状況としては似てるんですね。まあ、麺の太さとか、まあ、縮れ方とかねその辺が違うんで、まあ、そこがねどう影響するかですね。でもね面白くないですか、汁なし麺のね、まあ、大食い大会があったとして、まあ、みんなね多分お箸で食べると思うんですけど、まあ、一人だけねドヤ顔で、まあ、自慢のねフォークで食べて1位カッサだったら、もうカードゲームの大会とかで、まあ、変なマイナーカードを使って優勝する人感ありますよね。ちょっとねまた今度こっそりプライベートで試したいと思います。さあフォークの魅力について語ってるうちに残りは唐揚げだけですね。まあ、これだけ見るとね、まあ、とてもパスタチャレンジングとは思えないんですけど、まあ、こういったねコロコロと転がりやすい唐揚げもフォークだとねもう必中なんでね安定感ありますね。まあ、唐揚げの立場からしたらねもうワンチャンないし体貫かれるしでも絶望しかないと思うんですけど、ちょっとね弱肉強食の世界をね分からせていきたいと思います。さあ最後はね優雅にお冷やを飲んでワンクッションを置いてごちそうさまです。はい、
ってことで無事にチャレンジ成功できました。商品のお食事券と、まあ、覇者の称号のねバッジをもらいましたね。いやね、ここのパスタ本当に美味しくて、僕ねパスタずっと太麺派だったんですけど、まあ、この日ね細麺の可能性分からせられて以来はねもう細麺も買うようになりましたね。まあ、チャレンジもね、まあ、5人前からありますんで、また良ければね皆さんもぜひ挑戦してみてください。それではここまでご視聴ありがとうございました。また良ければ次回もよろしくお願いいたします。さよなら。